はい、野生動物遭遇シリーズですよ。まあどう考えても野生ではないと思うよ。こんにちは。ちょっと撮らせてください。面白いね。おいしいかい？いいよ、自然体でむしゃむしゃやっていいよ。まあね、この一頭だけじゃないんですよ。ほら、向こうにもいらっしゃいますからね。うん、面白いね。まあ草を刈る手間を惜しんでるわけではないと思います。まあ新鮮な草がいっぱい生えてれば食料になるからね。どうしてもこっちが気になるんだね。面白いね。まあ、放牧だね。でもヤギも大きくなるんだね。あんなでかい。迫力あるね。どこだ？すごく近づいてきた。ね、こっちをじーっと伺ってる。うん。あの六頭かな。でもすごいね。
ある程度遠くへ行けないようにロープは長く。大きな羊がね、6頭放牧されています。まあこれもね、まあもしかして群馬県ならではの景色かもしれませんよ。ご視聴ありがとうございました。